所からここまで帰ってくる間の道あるでしょ。でその道のりに最初ビデオ見たじゃん。いろんなもの飛んでっちゃうから飛んでっちゃうかもしれないっていうものを探してほしいわけ。これがね、これからお外に出て防災マップ大作戦をやりたいわけよ。なんでこんなことやるかっていうと、みんながね住んでる町、これによって起こる被害全然違うわけ。みんなのうちはさ、周りに山近くにあるって。海のそばの人いる？近くに川がある人。じゃあね、最初にさ、山か海か川かで起こること全然違うんだよってことを知ってほしいわけ。よく見てね。まず山の近くの場合だったら何に気をつける？山の近くの人はこういうこと気をつけなきゃいけないね。じゃあ海の近くだったら高潮っていうの。高潮知ってる人？高潮は海の水面が高くなっちゃうの。いつもより。わかる？だから堤防がこうやって壊れて海が来ちゃうんだよ、家のところまで。そしたらね、低い場所とか全部海の水で水浸しさ。ここの車に乗ってたらどうなる？帰ってこれないよね。川だったよね。川近くにあるの。大雨で増水したら川ってどうなっちゃうの？それだけじゃなくていろんなもの流しちゃうね。なんかいろいろ壊れちゃうかもしれない。これね、橋が割れちゃったんだ。道路がパカって割れちゃうんだ。みんながいつも安心して通ってるところが割れちゃうかもしれない。あとはもう一つある。横浜行ったことある？地下街あるじゃない。で、地下街あるでしょ。あそこにさ、水流れてきちゃってどうなる？ドア開けれないよ。絶対ドア開かないよ。閉じ込められちゃうね。ってこともあるわけ。じゃあさ、どこにいるかで、どんな場所かで危ないもの変わってくるわけ。だから今からみんなでね、そういうことを考えて防災マップ作りに行こうってこと。じゃあ行くよ。じゃあね、今から防災マップをみんなに配ってもらうから、ちょっと受け取ってください。自分だけの防災マップ作ってほしいんです。いいですか？自分の目でこれは本当に危ないと思ったところにシールを貼ってほしいんだ。わかる？これね、ちょっと待って。これみんなに一人一つ配ります。
ますいいですか。もらえる。いい。搭載マップ。そう八景小学校にあって、これ地図なんです。でみんなはこうやって通学路こうやって帰ってきてるんだ、川沿いをそうだよ。ね。でここが学童ですね。でこの間に危ないところがもしあったら自分で見つけて、シール貼るやつだ。ここにシールがあるからさ、すごい危ない。危ねえずシール貼ってほしいわけ。緑は？でね、緑は最後に使うから取っといてください。いいですか。取っといておきます。ね、緑は今使わないから。危ねじゃあこれからみんなで出かけるから、これを1人1枚もらってください。じゃあ回して、1人1枚だよ。